本撮りの作り方。使用するバルーンはこちら。360茶色を膨らませます。260茶色を膨らませ、連結します。360で絞りひねりを1つ。260で3センチのバブル。絞りひねり。3センチのバブルを作り、元の絞りひねりに絡めます。260白を膨らませ、指定した絞りひねりに絡めます。360茶色で7センチのバブル。260白で6センチのバブルを作り、ひねり合わせます。160赤を膨らませます。絞りひねりを1つ。指定した箇所に取り付けます。360茶色で7センチのバブルを作り、元の絞りひねりに絡めます。260白で6センチのバブルを作り、元の絞りひねりに絡めます。360茶色と260白はしぼませます。260茶色で7センチのバブルを作り、反対側の絞りひねりに絡めます。7センチのバブルを作り、元の絞りひねりに絡めます。160赤ではひねりを2つ作り、残りはしぼませます。
ちばしを作りましょう。160キロを膨らませます。6センチと2センチのバブルを作り、ひねり合わせます。残りはしぼませます。これを顔に取り付けます。260茶色で3センチのバブル。絞りひねりを2つ。5インチラウンド茶色を膨らませます。先ほど作った絞りひねりに絡めます。160キロを膨らませます。結び目をもう一つ作ってください。5センチのバブル。絞りひねり。たらこひねりを作り、残りはしぼませます。260茶色を膨らませます。先ほどのパーツとアップルリンクをします。絞りひねりを一つ。12センチのバブルを作り、絞りひねりに絡めます。8センチのバブル。絞りひねり。12センチのバブルを作り、元の絞りひねりに絡めます。6センチのバブル。絞りひねり。
6センチのバブルを作り、反対側の絞りひねりに絡めます。12センチのバブルを作り、指定した絞りひねりに絡めます。両方の風船をしぼませます。先ほどと同じ方法でもう片方の足を作ってください。260茶色を膨らませ、アップルリンクします。残りはしぼませます。これを体に取り付けてください。を作ります。160黒を膨らませます。後ろの絞りひねりに取り付けてください。ひねりを作ります。15センチのバブルを作り、残りはしぼませます。形を整えてください。目を作りましょう。160黒に空気を入れます。2センチのバブルを2つ作り、残りはしぼませます。両端を結び合わせます。
これを顔に取り付けてください。羽を作ります。160茶色を膨らませます。ひねりを一つ。首の絞りひねりに絡めます。同じ大きさのはひねりを作り、残りはしぼませます。土台を作りましょう。5インチラウンド緑を膨らませます。もう一つ膨らませ、連結します。同じパーツをもう一つ作り、組み合わせます。土台と音取りを組み合わせてください。これで完成です。お疲れ様でした。